浜野義文君。国民民主党共同会派の浜野義文です。本日は参考人の皆様、誠にありがとうございます。まず大山参考人にお伺いをいたします。太陽光など、変動電源の大量導入につきましては、発電も含めた電力ネットワークの安定性という点でですね、どこかに限界があるんだろうと、私は認識をいたしております。そこでですね、大容量、同期発電機が系統の安定化に不可欠と、いったようなことも言われます。そんなことも含めて、ご見解をお伺いいたします。大山参考人、お願いします。現状の電力システム、交流のシステムですけれども、それは大容量の同期発電機、交流の発電機をベースにして作られてきたという経緯がございます。で、太陽光に関してですけれども、2つありまして、1つは天候によって出力が変動するということ、それからもう1つは基本的に出力が直流ですので、半導体、パワーエレクトロニクスによって、交流に変化させなきゃいけないといったことがあるかと思います。ですから今ご質問にもありました通り、現状のシステムに入れていくためには、やはり同期発電機がなくなってしまうというわけにはいかないよということは確かだと思います。で、あとはどれだけ入れられるかっていうのは、たくさん入ってくるとヨーロッパの国によっては、特にアイルランドなんかですけれども、その同期発電機が減ったことが問題になるということで、同期発電機の割合を常に計算するなんてこともやっているようでございます。で、日本も他の国と連携しておりませんので、そういうことが起きる可能性は大いにあるんですけれども、まだそこには至ってないと思っています。今すぐ問題になるのは出力が不安定というか変動してしまう、出ると思っていたのが出ない、あるいは出ないと思っていたのが出る。そうすると電気の場合は足りないときはもちろんまずいんですけど、余ってもまずいので、どちらにとっても非常に問題が大きいと思ってますので、日本の電力系統の運営を行っている今送配電部門ですけれども、非常に慎重にやっていると思いますが、慎重でありつつも徐々にやはり導入を増やしていくというのをやっていかなきゃいけないというふうに思っております。よろしいでしょうか。浜野君。はい、ありがとうございます。大山参考人、引き続きお伺いいたしますけれども、配電事業ライセンスの導入に関してお伺いいたします。これによってですね、これはどんどん出現をして、認可をされて、配電事業、そして当然電源とセットだということになろうかと思います。で、これが進んでいけばですね、電力ネットワークに依存するものがですね、少なくなっていくということになるんだろうというふうに思います。そうなってきますと、その送電網を維持していく意味でのですね、負担者が減っていくということにつながるんだろうというふうに認識をいたします。ある面ではですね、送電網など、電力ネットワークの強化ということにですね、逆行するのではないかというふうに私は思うんですけれども、大山参考人のご見解をお伺いいたします。大山参考人。まさにおっしゃる通りの側面はあるというふうに思っております。先ほどもちょっと申し上げましたけれども、分散型にしていくということで、独立の配電をやっていくというのは直接的なコストメリットないかもしれないよというふうに先ほど申し上げたかと思います。常時で言えば、やはり電気っていうのは広い地域でお互いに割合手軽にというか、それほどコストをかけずに融通できるよということが大きなメリットになっていて、それを追求してきたのがこれまでのやり方だったかと思います。で、ただ非常時を考えると、そういう分散型のことっていうのはメリットがある可能性があるので、非常時に対する保険としてやるのはいいかなというふうに思っております。ただ全てをそれにしたら、多分常時のコストは保険料ですから高くなってしまうということがありますので、基本は広域のネットワークを維持しつつ、非常時を重視する方が分散型のところをシステムを構築していくという姿が正しいと思ってますので、そのバランスが取れるような政策をやっていただきたいというふうに思います。
浜野君。もう一問、大山参考人にお伺いいたします。補足で触れられました配電線の地中化についてですね、メリットもあるけれども一方デメリットもあるんだというご見解でございました。もう私も全く同感なんですけれども、巷ではですね、配電線地中化もすべて善だというような社会的理解なんじゃないかなというふうに思います。そのあたりをですね、是正していくためにその正確なその発信というものが必要なんだろうと思うんですけれども、ご見解をお伺いいたします。大山参考人。まさにおっしゃる通りで、巷でそういうことになっているので、先ほど補足で申し上げたというのが私の急がざる気持ちでございます。私一人でどれだけできるか分かりませんけれども、特に皆様方とは一緒になって正確な情報を発信していきたいというふうに思っております。どうもありがとうございます。浜野君。はい、ありがとうございます。次に大橋参考人にお伺いいたします。2015年からの一連のシステム改革がですね、 S+3E、 そして豊かさの国民の豊かさの増大に本当につながっているんだろうかというふうに私は疑問なしとはいたしません。さまざまな改革に関わってこられました大橋参考人の率直なご見解をお伺いいたします。大橋参考人。 ありがとうございます。この国民の豊かさっていうものはこういろんな次元があると思いますので、なかなかこうストレートなお答えは難しいですけれども、一つ言えることは、電力システム改革の中で特に我々のようなこう一般家庭が、少なくとも選択肢を与えられるようになったということっていうのは、一つその選択して選べるというふうなことっていうのは、一つその豊かさの一端ではあるのかなというふうなところがあります。他方でやはり将来的には価格っていうのがいろんなメニューが提供されますし、あと今後もどんどん時間によって変わるような電力料金っていうのも提示されるんじゃないかと思いますので、ますます複雑になってくるという意味で、本当にこう消費者がきちっと選択ができるような環境にあるのかというところはしっかり見ていかないと、本当にこの制度が国民の豊かさにつながらなくなってしまうというところもあるんじゃないかなと思います。ここはしっかり制度と国民の理解というものも合わせてやっていかないといかんというふうに思っております。ありがとうございます。浜野君。引き続き大橋参考人にお伺いいたします。料金審査に関してですね、安定供給の重要性も考えるべきではないかと、これからはということをおっしゃいました。私も基本的に同様の思いを持っておりますけれども、それをですね、具体的にどのように実現していくのかということについては、制度化するといってもなかなか難しいでしょうし、どのようなですね、この制度の運用ということをですね、参考人はアイデアとしてお持ちなのか、ご説明をいただければと思います。大橋参考人。問題提起とですね、それの解決っていうのはなかなかこう1対1でつながらないところがあってですね、解決方法っていうのはこういろんな多分方々のお知恵を借りなきゃいけないと思うんですが、この監視委員会をその中立っていうかな、そのにすればするほどなかなか難しくなってくるという側面が多分あるんだと思うんですよね。こう電力政策というのは非常におっしゃったように S+3E のバランスの中で成り立っているので、そういう意味で言うとそのバランスというものをいかにこう N 庁とあと監視委員会とあと広域もあるのかもしれませんけれども、そういうふうな中でこ うまくタスクアウトしていくのかということがすごく重要だと思ってます。一方の組織をこう高みにこう一段上に置いちゃうとですね、なかなかそこのあたりのバランスというものを保つことというのは難しくなるというふうな印象を持っております。浜野君。引き続き大橋参考人にお伺いいたします。現在ですね、ベースロード市場、容量市場、需給調整市場、非化石価値市場、等々がですね、導入されたり、検討をされてきているというところでございます。この検討にもですね、参考人は関わられたというふうに理解いたしますけれども、各市場の仕組みについてですね、評価と今後の課題ですね、概括的にご説明いただければと思います。大橋参考人。ありがとうございます。今いただいた市場はそれぞれ問題があって、
で、その電力システム改革の中での問題に対応する形で市場を作り、そして新たな大手事業者以外の参入を促そうという意図でやってきた市場であって、よってそれぞれの市場というのはそれぞれ非常に精緻に作られた市場のメカニズムだと思います。他方で電力事業者という観点でいうと、それらの市場がこうを横並びで見てですね、そしてこう基本的にはこうビジネスやっていかないといけないので、整合性がそれぞれの市場できちっと取れているということが非常に重要だと思います。他方でそもそも課題に対する対応として市場を作ったということもあるので、そこの整合性っていうのを今後どうやってその確保していくのか、その中で制度の微修正を図っていくということが今後の課題だというふうに思っております。ありがとうございます。浜野君。はい、ありがとうございます。大橋参考にもう一問だけお伺いいたします。改正案の運用においては現場のやる気を後押しすることが大前提であるということをおっしゃっていただきました。私もやはりこの電力のネットワークを支えているのは職場の方々だというふうに思いますので、現場のやる気ということを後押しすることも本当に必要だと思います。こういうことをやはり やっていくべきではないかという、アイデアがあればですね、ぜひコメントをいただければ幸いでございます。大橋さん、ここに佐紀田委員からもご指摘あったんですけど、例えばその仕様を統一化するという話があったわけですが、この仕様を統一にするという目的は何かというと、多分効率化のためだというところだと思うんですけど、他方でその仕様というのは多分技能と結びついているところが多分にあってですね、その今多分担い手確保で技能継承も結構大変な中で、仕様統一って言っちゃうとですね、なかなかもしかするとこう時間軸で考えてみると大変なのかなというふうな感じを持ってます。ここは短期的にはやはりその技能継承をしっかり担い手育てていかなきゃいけないというところと、中長期的にその仕様の統一を図っていこうよというような、ちょっとこう時間軸を持った考え方でぜひ進めていっていかないといかんのじゃないかというふうなことを、一例ですけれども思っております。ありがとうございます。浜野君。はい、ありがとうございました。佐紀田参考人にお伺いいたします。地球温暖化対策についてお伺いしたいと思います。我が国はですね、8割削減、大幅削減を求めていこうという方針を打ち出しております。そんな中にありましてですね、我が国が取るべき方策とはどういうものなのかということ、そしてその中でですね、原子力発電をどのように位置づけていくべきなのかということについて参考人のご見解をお伺いしたいと思います。関田参考人。はい、ありがとうございます。マイナス 80% に向けて我が国が取るべき方策というお話がありました。で、先ほども申し上げたようにマイナス 80% も終点ではなくてですね、今世紀後半のできるだけ早期に CO2 プラスマイナスゼロを目指すという、そういう世界の大きな流れにどういうふうに取り組んでいくかということが問われているというふうに思っています。で、この前今のエネルギー基本計画の審議に参加をさせていただいたときに、多くの議論の中で私もハッとする思いがあるんですが、それはやはり2050年目指すときに2030年までのボトムアップ型のものと、やはりイノベーションをしっかりその間もしていくという、2050年あるいは長期目指すイノベーションをしっかりやっていくという、その両輪でしっかりやっていくという、そういうところが非常に大事なんだというふうに思っています。ですから今回のようなやはり現実をどうしっかりと考えて再エネを増やしていくかということと、例えばさっきも申し上げました水素燃料電池などをうまく活用して新しい CO2 フリー社会を作っていくという路線、そういうことも大事だと思っています。で、そこに原子力はどう位置づけるのかということなんですが、私も今自給率の低い日本の中で原子力というのを一つの選択肢として残しておくことは必要なんではないかというふうに思っております。で、ただし福島での事故のようにですね、何かことがあった時のリスクが大きいということが社会みんなで分かりました。ですから安全対策を徹底に、そしてできるだけ、抑えながら、でも基本を確保するという、そういうようなバランスを取った政策を取っていただきたいというふうに思っております。よろしくお願いいたします。終わります。ありがとうございました。